はい、皆さんこんにちは。アベモータースマーケティング部の杉本です。本日もご覧いただきありがとうございます。はい、ということで、本日ご紹介していくのは BMW ボディカラーサンプルクラブをお届けしたいと思います。はい、本日はですね BMW のザ7、新しいタイプの7シリーズです。そちらのですね非常に珍しいインディビデュアルのボディカラーフローズンディープグレーをご紹介していきたいと思います。ちょっとチラッチラと見えてるんですけども、じっくりご紹介していきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。それではどうぞ。アベモータース。はい、それでは早速見ていきましょう。今あちらに7シリーズのフローズンディープグレーが今止まっています。ちょっと今この状態だとあまり見えないんですけど、どんどん近づいていきましょう。こちらはですね、フローズンといって分かりやすく言うとマットメタリックというかツヤのないボディカラーになっています。もう見ていただくと分かりますか、このしっとりしたボディカラーで、フロントのバンパー一部ですね、あのピアノブラックも使われています。この辺りはピアノブラックですね。で、ここはフローズンディープグレーのカラーになっています。ここのねコントラストもね非常にもう美しい、もうかっこいいというかですね、そして非常に迫力があるあのカラーリングになってます。もうカラーだけでこんなに変わるのかっていうのがもうご覧いただくと分かると思います。で、グリルの部分もこちらはピアノブラックの、ツヤのあるカラーになっています。これどんどん引いていくともう分かりますか、この重厚感のあるボディカラー。やはり白とかと比べるともう黒になるとまあさらにあのどっしりとした感じもなるんですけど、またこれマットなんでもうちょっと取り扱いはちょっと難しいんですけども、なかなか見れない車両になっています。ホイールはこちらもツートンのブラックとシルバーのカラーになっています。ただ、ね、今回はこちらのカラーリングです。私もですね実はちょっとあまり触りたくないというかですね、ツヤ消しのこういうドアを開けるところとかはツヤがないんですけど、あんまりこういうところをですね油がつかないように触らない方がこのカラーリングはもういいです。もう本当にワックスも専用のものじゃないとボディカラーが色自体がですね変になってしまうので気をつけてください。で、リアガラスもですね元からのプライバシーガラスがついていて、いや本当に貫禄がある。分かりますかこれ、うわめちゃめちゃかっこいいですね。そして後ろの部分、こちらももう何度かですね YouTube の方で上げさせていただいてるんですけども、もうカラーリングだけでこんなに違うのかっていう感じがこの7シリーズはあります。その他のシリーズもですねカラーで全然変わってくるんですけども、まあ、今回はこの特別なカラーというのでちょっとご紹介させていただいています。そしてですね今回実は今まで i7 が多かったんですけど、こちらは 740i、 はい、ガソリンタイプの7シリーズになっています。実はこの7シリーズのガソリンのタイプも私も見るの初めてでですね、まあほとんど変わらないんですよ、もう見た目も。もう i7 ともう本当にどういうふうに動くかっていうのだけが違うような車両になっています。で、フロントガラスもちょっと分かりづらいんですけど紫がかってるというか、こちらもですね特殊なフロントガラスが装備されています。 iX も実はこの装備あったんですけど、なんかこのボディカラーにこの雰囲気を見るとものすごい貫禄があるというかちょっと怖いイメージもあるんですけど、もう非常にかっこよくて珍しいボディカラーです。本日はこちらのフローズンディープグレーオプションで52万円のカラーリングになっています。はい、本日もご視聴ありがとうございました。またぜひ見てください。